はよう。はいどうぞ。はいどうぞ。はい。おはよう。おはよう。おはよう。はい、おはよう。ご飯食べる？ご飯ね。はい。ちょっと待ってね。はい。どうしたの？なに？ちょっと待って。遊ぶ？はいちょっと待ってて、今ご飯作ってる。なんかして遊ぶ？大丈夫よ、みっくん。連れてかないよ。大丈夫。大丈夫よ。お留守番頼むね。お留守番頼むよ。行かなくていいからね。じゃあ買い物行ってくるね。出ておいでね。じゃあね。バイバイ。おみかん買ってきた。美味しいって？美味しい。ここのマグロも好きだよね。そうなのね。美味しかったね。
どこに入ってるのミク。ああ、そんなとこいるの。面白いね。そんなとこに入ったの？はい。危ないよミク。危ない危ない。うわー、どうするの？ちょっと待って待って、気をつけて。落ちちゃうよ。気をつけてよ。ゆっくりよ、ゆっくり降りて。ミク。はい、降りれない？大丈夫？どうするの？降りれないって言ってんじゃない？ミク。わあ、どこ行くの？あ、どっち行くの？ちょっとミク、気をつけて。降りるの大変だよそれ。こんな。可愛い顔してる。あ、気をつけてミク。降りれる？すごいね。うわ、どっち行く？うわ、気をつけてよ。うわ、大丈夫？ミック、降りれる？気をつけて。危ないよミック、危ないよ。脱出成功、ミク。眠くなった。
ま